ZHAOLUSI& ウーレイ予期せぬ発表、ファンはショック。私のチャンネルへようこそ。最もホットなセレブの最新情報を入手できる一番の情報源です。今日、インターネットを席巻した最新ニュースがあります。嵐が巻き起こった ZHAOLUSI とウーレイが予期せぬ発表を行った。そしてファンは本当にショックを受けています。これは彼らの関係に何を意味するでしょうか？調べてみましょう。何年もの間、ZHAOLUSI とウーレイはロマンスの噂の中心でした。彼らの化学反応、スクリーン上とスクリーン外での心温まる瞬間がファンの憶測を呼んでいる。しかし、ちょうど私たちは全てを見終えたと思っていたが、デュオは誰も予想していなかった巨大な爆弾を投下した。報道によると、ZHAOLUSI とウーレイは同時にソーシャルメディアでからかいをしたという。ファンに推測を残している今後のプロジェクト。彼らは直接何も確認していないが、彼らの関係、同期された投稿には不可解なキャプションと一致する絵文字が含まれていました。ネチズンがすぐに気づいた詳細。ウーレイさんの投稿には、新たな旅が始まる、一緒に行こう。と書かれていた。一方、ZHAOLUSI 氏は次のように投稿した。これからはエキサイティングな時代です。この瞬間を皆さんと共有するのが待ちきれません。ファンはすぐにコメントに質問が殺到しました。最終的に彼らは自分たちのことを確認したのですか？関係、これは新しいドラマについてですか？それとも何か他のものがありますか？謎はさらに深まった。ウーレイの所属事務所は声明を発表し、ビッグニュースが近づいているので注目してください。と述べた。ソーシャルメディアでは、次のようなハッシュタグを使って理論が噴出しています。#ZHAOLUSI ウーレイビッグニュース、ナンバー LUSI 例発表、#What are they hiding が世界中でトレンドになっています。あるファンは、これだ、とコメントした。彼らはヒントを落としている。そして私たちは皆それを知っています。それはつまり、何か巨大なものがやってくるということだ。別の人は、もしこれが彼らの関係に関するものなら、本当に泣いちゃうかも。私たちはこの瞬間をずっと待っていました。エンターテインメント関係者は、これは次の3つの可能性のうちの1つである可能性があると考えています。1、新しいドラマのコラボレーション。彼らは別の大ヒットロマンスのために再会しますか？ドラマ？ファンは彼らがスクリーン上のカップルとして再び見られることを何よりも願っています。2、一緒にブランドを支持。彼らは高級ブランドの新しい顔になれるでしょうか？おそらくパワーカップルとして。3、関係発表。ファンが最も期待しているもの。できた。これは、ZHAOLUSI とウーレイが彼らが単なる友達以上の関係であることを最終的に確認した瞬間ですか？両スターは詳細について沈黙を守っており、憶測は広がり続けている。彼らはただの仲の良い友人であると常に主張してきたが、頻繁に交流しており、否定できない相性ですが、今回の同時発表により、これまで以上に信じられなくなりました。それで、どう思いますか？これは単なるプロジェクトの更新ですか？それともついに ZHAO の番です。LUSI とウレイレイが秘密のロマンスを明らかにする。以下のコメント欄でお知らせください。さらに独占的な最新情報を入手するには、いいね共有、チャンネル登録を忘れないでください。あなたのお気に入りのスター。この重大な発表が何であれ、それは巨大なものになるはずですので、乞うご期待。